ともと一人でこう、なんだろう、仕事でこう辛いことがあったりとあったりした時とかに喫茶店に行ったりだとか、割とこうクラシックな雰囲気の店で一人で自分に向き合う時間っていうのがすごく好きで、まあ、自分の中にこうロールモデルとなったお店がいくつかあるんですけど、そういうお店にすごく助けられたし、リセットして進もうという気持ちになれたし、なのでこう木の色だったりは深めの色にしたいとか、それはこうフランスのカフェのイメージだったりビストロだったりこういう風にしたいっていうのがいろいろあって、それでも沿ってるんですけど、こうすごく自分の中にこうしたいっていうのは元からあって、それを設計の方に伝えて一緒にこういいところを見つけていったっていう感じなんですけど、まあ、昔にこう、まあ、食べてきたものの記憶の積み重ねから、こういう美味しいのがあったよねっていうので自分なりに作るっていう時もあれば、エッセイ、食についてのエッセイを読むことすごく好きなので、そこからこう想像した料理だったりとか、あとは、それで言うとすごく料理のエッセイを読むのにハマってた時期に、意外とディーン&デルカとかそういう場所で、あ、これすごく想像してたお料理だみたいなのを、ディーン&デルカ結構作ってることが多くって、なのでなんかプレゼンテーションの仕方だったりとかもちょっと参考にしたりとか、なんかこう日常で自分がときめいた瞬間を忘れずにいて、なんかこうその同じような興奮だったりとかときめきをお客さんにも感じてもらえるように、メニューのこう取り合わせから考えることもあれば、食材から考えることもあれば、いろいろですかね。お店のまあ延長でこういうお肉を焼きたいけど、ちょっとお店だとまだ提供できないっていうのをこうしてみたいから、ちょっとみんな来てって言って、同年代の仲良しがいるんですけど、みんなを呼んで作りたいから来てもらうみたいな感じで料理を振る舞うことも多いですし、あとはそうですね、日常だと誰かのお家に行っても結局シェフみたいになって作ることがすごく多かったり、でもやっぱりそれで美味しいって言ってもらえることがすごく嬉しいことで、みんなで食卓を囲むことはすごく好きですし、でもやっぱりお家だと和食とかこうお店では出さないようなジャンルの餃子皮から作ってみようとか、そういうこともやったり、時間に余裕があるときはやったりしますね。イベントのワクワク感を楽しむのは結構こう大人になっても忘れないでいたいなって思うので、先日もハロウィンの時に仮装は全くしないし、渋谷に近寄らないようにしようって言いながら、友人のお家に集まってかぼちゃを使った料理しようって言って、こうかぼちゃの料理を 5,6 品作ったりとか、割とこう食をメインにとか、じゃあタコスにしてみようとかで、なんかこうテーマを決めて集まることが多くて、1月はこう餅つこうみたいなこととか、なんかこう食を挟んでワイワイすることはすごく好きなんですけど、前々から決めたりとか絶対これっていうのよりは、その日その時にみんなでお買い物行って良かった食材で作るっていうことがすごく多くって、お店でも出してるんですけど、ショコラショーだったりとか、晩酌ホットワインだったりとかで、こう
フランスのカフェだと結構こうスタンダードでみんな飲んでることが多いですけど、なんかこう冬ならではの楽しみの、あのドリンクなので、それにこうハマってレシピ友達に聞かれて、あの友達もこうお家ですごい作ってるみたいなのも多いですし、その季節感を取り入れたお料理だったりとか、旬の食材をみんなで食べるとか、あのそういうことはすごく意識してますね。なんかそういうふうに共有できる友人たちがいることはすごく嬉しいことだし、なんかこうなんだかんだ作ることになるとは言っても、あのそうやって作らせてもらえることがすごく嬉しいし、私もすごくこう息抜きというか、あの自由に作ってられることがすごい好きなので楽しくやってます。たくさんの人数じゃなくても、あの2人でも、例えば、まあ、1人だとこうそれがなかなか、うん、誰かのためってい う, こう意識がなくなっちゃうので難しいところはあるんですけど、こう必ず朝ごはんを作って食べる、ちょっとこうレコード流しながらコーヒー入れて、あの座ってちゃんと誰かと朝ごはんを食べるみたいな時間があることだったりとか、あのなかなかそういうことって仕事のために生きてるとあのないがしろになりがち、一人だと特にこうもう省略しちゃおうみたいなことがすごく多くなってしまうと思うんですけど、たった15分か20分でもそういう時間があるだけでこう生きてるなってこう実感するし、あのすごくこう心を一旦落ち着けて整理する時間にもなると思いますし、それが大勢になった時に、まあ、いろんなタイプの、あの集まりがあると思うので一概には言えないですけど、本当にこう家族みたいにあの食卓を囲めることってこうなかなか東京にいるとあのすごくたくさんあることではないので、それがまたどこかに大勢でご飯に行くのとはまた違って、お家で言葉を交わしながら美味しいねって言いながら何かを食べる時間っていうのは、そうですね、それがすごく私の中では生きてる意味というか、あの豊かだなと感じることですね。こう自分のときめいたりとか落ち着くな、豊かに感じるなっていうことをこう見逃さずに、あのきちんとこう自分の中で消化していける暮らしっていうのがこう良い暮らしだなと思います。お店も何でもそうですけど、あの直感とか自分がこうしたいっていうことに従わないっていうのは、やっぱり自分の人生でなんかこう人間が生まれるのって こうこっちが希望して生まれてきたわけじゃない分、自分の人生をこう豊かにするのも楽しく生きるのも自分次第なので、あの自分が生きたいように生きるために働きたいと思っているし、あのそれがなおさら自分に合っていることだったら一番いいけれども、そうですね、なんかこう節目節目、年齢によっても変わると思いますけど、こういう自分でいたいとか、こういう女性でいたいとか、すごく小さいことで言えばこれ買いたいとか、そういうことでもこう、うん、叶えたいこととか、自分がときめいてきたことを叶えられるように生きていきたいと思ってます。